私たちの日々の暮らしは多くのエネルギーを必要とします。どこかに出かけるにも、のんびり過ごすにも、人とつながるにも、世の中を知るにも、文化を楽しむにも、エネルギーが必要です。大切なエネルギーのこれからをとことん考えて答えを出していくこと、それがエネオスの仕事です。エネルギーを素敵に、エネオス。まあ、ゲーム自体が2ヶ月半ぶりぐらいだったので、まあまた今週の立ち上げでちょっと熱出してしまって、まあ、コンディション的には、まあ、よくはなかったですけど、まあ、プレーできたっていうことが大きくて、まあ、コンディションはまたこれから上げていければいいかなと思うので、まあとりあえず久々のゲームができてよかったです。サポーターも多いですし、ずっと育ってきたチームで、まあ、たくさん応援してくれてる方がいるので、まあ、本当、まあ、嬉しかったです。ゲームをやるっていうことはそんなにほとんど、まあ、高校ユースの時以降は記憶にないです。まあそれはこれから試合で出していければいいと思うので、まあ、楽しみにしてもらえればと思います。東京の勝利に貢献できるように、まあ、自分の、まあ、経験してきたことだったり、そういうのを、まあ、チームに還元できればいいと思うので、まあ、いろいろな部分でチームに貢献していけるようにやっていきたいです。Just breathe the air in the sky. プロのシェフが自然の素材からさまざまな料理を生み出すように、地球からのエネルギーをそれぞれの生活に適した形に変換してお届けする、それが私たちの仕事です。一つ一つのエネルギーを一人一人のエネルギーに。エネオス。